ここに初めて妻のシし,したるを悟りて、大いに叫びて倒れ伏す。さりとて何の年、何の月日に終わりしさえ知らぬあさましさよ。人は尻もやせんと、涙をとどめて立ち譲れば、非高く差し昇りぬ。まず近き家に生きて主を見るに、 昔見し人にあらず、帰りていずくの人ぞととがむ。かつしろをいやまいて言う。この隣なる家のあるじなりしが、わたらいのため、都に七都瀬までありて、基礎の世、帰り参りしに、すでに荒れすさみて人も住まいはべらず、つまなる者もまかりしと見えて、 つかの儲けも見えつるが、いつの年にともなきに、まさりて悲しくはべり。知らせたまわば教えたまえかし。主の男言う。哀れにも聞こえたもうものかな。我ここに住むも未だ人とせばかりのことなれば、それよりはるかの昔にうせたもうと見えて、 住みたもう人のありつる世は知りはべらず。すべてこの里の古き人は氷乱のはじめに逃げうせて、今住居する人は大方他より移り来たる人なり。ただ一人の沖縄はべるが、ところに久しき人と見えたもう。折々あの家にゆきて、 うせたもう人の菩提をとぶらわせたもうなり。この沖縄こそ月日をも知らせたもうべしという。勝四郎言う。さてはその沖縄の住みたもう家はいずべにてはべるや。あるじ言う。ここより百歩ばかり浜の型に、朝多く植えたる旗の主にて、 そこに小さきいおりしてすませたもうなりとおしゅう。かつしろう、よろこびてかのいえにゆきてみれば、ななそじばかりのおきなの、こしはあさましきまでかがまりたるが、にはかまどのまえにわらふだしきてちゃをすすりおる。おきなもかつしろうとみるより、 わぬし、なにとておそく帰りたもうというを見れば、この里にひさしき、うるまのおきなというひとなり。かつしろう、おきながよいをことぶきて、つぎにみやこにいきて、こころならずもとどまりしより、さきのよの、あやしきまでをつばらにかたりて、 沖縄が塚を尽きて祭りたもう恵みの片付けなきを告げつつも涙とどめがたし。沖縄いう。我主遠く行きたまいて後は、夏の頃より寒化をふるい入れて、里人はところどころに逃れ、若き者どもは戦人に召さるるほどに、送電、 にわかにことの草むらとなる。ただ、咲かしめのみ主が秋を誓いた盲を守りて、家を入れたまわず。沖縄もまた、足苗ぎて百歩を形とすれば、深く立てこもりて入れず。ひとたび小玉などという恐ろしきものの住むところとなりたりしよう。 若き女子の矢竹におわするぞ。老が物見たる中の哀れなりし。秋去り、春来たりて、その年の葉月十日というに、まかりたもう。愛おしさのあまりに、老が手ずから土を運びて棺を収め、その終わりに残したまいし筆の跡を、 つかのしるしとして、水むけの祭りも心ばかりに物しけるが、おきなもとより、筆取る技を死も知らねば、その月日を知るすことも得せず、寺院遠ければ、送り名を求むる方もなくて、いつとせを過ごしはべるなり。今の物語を聞くに、必ずさかしめの玉、 きたりたまいて、ひさしき恨みを聞こえたもうなるべし。ふたたびかしこに生きて、年ごろにとぶらいたまへとて、つえをひきて先に立ち、相ともにつかの前に伏して声をあげて嘆きつつも、その世はそこに念仏して明かしける。 寝られぬままに、おきな語りて言う。おきなが王子の、その王子すらも生まれぬ、はるかのいにしえのことよ。この里に、ママの手ごなという、いと美しき乙女ありけり。家貧しければ、身には朝もに青いりつけて。髪だも削らず、靴だも履かずてあれど。 顔は餅の世の月のごと。えめば花のにようがごと。あやにしきに包める都女郎にもまさりたれとて。この里人はもとより、都の先森たち。国の隣の人までも、事を寄せて恋忍ばざるはなかりしよう。手ごな物うきとに思い沈みつつ。 多くの人の心に報いすとて、この浦和の波に身を投げしことを、世の哀れなるためしとて、古の人は歌にも読みたまいて語り伝えしよう。沖が幼かりしときに、母の面白く語りたもうをさえ、いと哀れなることに聞きしよう。この亡き人の心は、 昔の手ごなが幼き心に、いくらおかまさりて悲しかりけんと、語る語る、涙差しぐみてとどめかぬるぞ。老は物こらえぬなりけり、勝四郎が悲しみは言うべくもなし。この物語を聞きて、思うあまりを田舎人の口鈍くも読みける。 いにしえの、ママの手ごなを書くばかり。恋手しあらん、ママの手ごなを。思う心の、はしばかり思え言わぬぞ。よく言う、人の心にもまさりて哀れなりとや言わん。かの国に、しばしば通う、き人の、聞き伝えて語りけるなりき。